はじめ皆様にいろいろとご尽力いただいて、やっと高架化が決まりました。まだ工事が完成するまでには10年かかるということですが、これからも事故がないように祈っております。本当に長い間ありがとうございました。私たちの母の犠牲がこのような形で結ばれるということで本当に嬉しく思っております。これからもまた事故のないように願ってまいりたいと思います。どうもありがとうございました。